2023年にリリースされた青島のナイト2000です。バッテリー、スイッチは本体に内蔵しました。詳しくは概要欄から過去動画をご覧ください。以前作ったシーズン1との比較です。シーズン1はクリアパーツ、シーズン4はスモークパーツを使用しました。シーズン4は CRT が1個、シーズン1は CRT が2個です。塗装に失敗したフロントバンパーを IPA に一晩つけてウレタンクリアごと塗装を落としています。ラッカー薄め液で炭に残ったラッカー塗料を落とします。もう一回サフを拭いて、またウイノーブラック拭いて、またウイノーブラック拭いて、3日以上乾燥時間を取ります。マフラーをダークステンレスシルバーで塗っていきます。飾っている状態だと見えないのですがね。シルバーの輝きを増すために下地はウイノーブラックを吹いています。シルバーは空気量は少なめにして根気よく重ねていくと綺麗に塗装できます。除電ブラシで静電気を落とします。レインフォースプレート以外をマスキングしてセミグロスブラックを拭きます。ポンチデ丸のマスキングテープを作ります。
細いマスキングテープを作り縁に貼っていきます。細くしたのは曲線にしやすいからと、カッターで切った部分はゴミが付着していないので。リアウィンドウも同様にマスキングします。
フロントバンパー内のライトの縁を黒で塗装します。そのためにマスキングしています。ウレタンクリアが垂れた部分を削りました。少し目の細かいスティックやすりで整えます。1000番、1500番、2000番の紙やすりで水研ぎします。ウレタンクリアはラッカークリアと比べてはるかに硬いです。フィニッシャーズのコンパウンド、ミクロ HG です。片側だけ磨いてみます。あまり力はいりません。優しく、回数を増やしてください。長谷川のセラミックコンパウンドです。
フロントバンパーのウレタンクリア塗装です。 3g ほど用意して塗装しました。前々から作ろうと思っていたボディ乾燥用回転装置です。ウレタンクリアは厚く塗るため垂れやすいので、これで均等にするのが目的です。かなり昔見た自動車の塗装工程って回転してましたよね。今は粉体塗装だと思いますが、最初よりマシですが、少し膨らんでいたので修正です。透明パーツにセラミックコンパウンドを使うと透明度が増します。マスキングテープの隙間から塗料が漏れていたのでマスキングして、シンナーで拭き取ります。少し多めに塗装を落として再度マスキングして塗装しました。シンナーで伸ばされた塗料はセラミックコンパウンドで削り取ります。ホイールとホイールキャップの接着はエポキシ接着剤を使っています。サイドマーカーなどの内側には長谷川のミラーフィニッシュを貼ってきれいに反射するようにします。サイドマーカーなどのクリアパーツはビニール系の接着剤で固定します。テールランプ部分はスモークが濃すぎて内部に何があってもわからないのでビニール系の接着剤で固定しました。フロントバンパー内部のライトです。
ライト類は全部ビニール系の接着剤で固定しています。傾斜スイッチを使っているので傾けるとオンします。チャンネル登録と通知のベルマーク、よろしくお願いします。よかったら、いいねボタンをお願いします。